はい、こんにちは、めのです。本日はイチョウ並木でポートレート撮影していきたいと思います。はい、まず1枚目はこのイチョウ並木のドセンターに立っていただいて、広角レンズの縦構図でこういうアングルで狙っていきたいと思います。はい、カメラの設定していきます。F 値は 3.5 にちょっとだけ絞って撮っていきます。この場合でシャッタースピードが800分の1秒出てますので、ISO感度は100で OK です。露出はプラマイ0のマルチパターン速攻で撮っていきましょう。はい、撮れた写真がこんな感じになります。背景を広角レンズでダイナミックな感じで入れて撮ってみました。で、被写体のモデルの方はちょっとポツンとした、引きの構図で紅葉メインな感じの雰囲気で撮ってみました。下の方はちょっとね歯がないんですけど、上の方にはまだ綺麗に残ってますので、青空と一緒に映えていいんじゃないかなと思います。そしたら次撮っていきましょう。はい、次はここから撮っていきたいと思います。3分割の左上の交差点に配置して撮っていきます。で、前ボケがないんですけど、ここはこの下にある葉っぱをカメラの前に散らして前ボケを作って撮っていきたいと思います。はい、カメラの設定していきます。F 値は 2.8 に下げて前の散らす葉っぱをボケさせていきます。で、この場合でシャッタースピード2000分の1秒出てますので、手ブレも被写体ブレも心配ないので ISO感度100で OK です。露出値はプラマイ0でマルチパターン速攻で撮っていきましょう。はい、撮れた写真がこんな感じになります。3分割の左側の交差点と上のラインに、配置しまして、で、前から葉っぱを散らしたことで前ボケと風の感じを表現できたかと思います。そしたら次撮っていきましょう。はい、次は、イチョウのトンネルのとこから撮っていきましょう。F 値低く撮ることで、背景がすごい抜けてますので、被写体を浮き立たせるような、写真になるかと思いますので、ここを狙っていきたいと思います。はい、カメラの設定していきます。F 値はちょっとだけ絞って F3.5 にして撮っていきます。で、横から光が入ってきて明るいので、シャッタースピード1000分の1秒ぐらい出てますので、ISO感度は100で OK です。ここも露出値プラマイ0のマルチパターン速攻で撮っていきましょう。はい、撮れた写真がこんな感じになります。前ボケの感じも出しながら、背景がすごい抜けてますので、思いっきりボケてくれてすごい浮き立つような写真になったかと思います。F2.8 じゃなくて、3.5 にしたことでお顔全体にピントがありますので、ちょっと絞って撮ってみました。そしたら次撮っていきましょう。はい、次は、向こうの木のところに立っていただいて、で、こっちからサイド光で光が入ってきてます。で、この前のイチョウの葉っぱを望遠レンズで前ボケに使いまして撮っていきたいと思います。はい、カメラの設定していきます。F 値は 3.5 に設定して、ここも前ボケ使いつつ、被写体のピントをしっかり合わせていきます。シャッタースピード、1000分の1秒以上出てますので ISO感度は100で OK です。露出値はプラマイ0のマルチパターン速攻で撮っていきましょう。はい、撮れた写真がこんな感じになります。イチョウの葉っぱを、前ボケに使いまして、その間から、被写体を狙って撮りました。
でサイド光で、横から光が来てますので、他のところはしっかりハイライトで撮れて、他は暗めでメリハリのある写真になったかと思います。はい、次ここのイチョウのこのちょうど間が空いてますんで、ここに入っていただいて、光は逆光になります。逆光でブラックミストフィルターを使って光を拡散させて撮ってみたいと思います。はい、カメラを設定していきます。前向き使いたいので F 値は 2.8 に設定しました。で逆光に撮っていくので、実際のところに向けると800分の1秒以上出てますので、ヒット感度は100で OK です。でここも、露出はプラマイゼロの、はい、マルチパターン速攻で撮っていきましょう。はい、撮れた写真がこんな感じになります。イチョウの間から撮りまして、で逆光で撮影しました。でブラックミストフィルターを使ったことで光が拡散して柔らかい光になって撮ることができました。結構雰囲気のいい、秋っぽい、写真になったかと思います。はい、本日はイチョウの並木のところで、ポートレート撮影を撮りに来ておりました。秋っぽい、感じの写真が、撮れてよかったんじゃないかなと思います。もう紅葉は終わってしまいますので、紅葉のポートレート撮りにはもう来れそうにないんですけど、また来年狙えたら狙ってみたいと思います。それでは今日はこの辺で帰りたいと思います。また次の動画でお会いしましょう。さようなら。